歌舞伎町にいる人たちに初エッチなエピソード聞いてみたー。知らない人を、はい、嘘でしょ。彼氏が私の方って行くんですよ、はい、わけがわからない、わけがわからない、やりちゃいました。はい、どうも、始まりました。はい、どこい翔平チャンネル、どこいさんだぞ。先生、歌舞伎町にいる人たちに初エッチなエピソード聞いてみたー。気になる。初めてのこれ、初めてのこれ。男性って意外ともう覚えてない人多いと思う気がするんですよ。女の子は多分結構30歳40歳これだと一生覚えてるんだよ、でもその時だけは。ああ、そうですと思うんで聞いていきましょうよ。はい、聞いていきましょう。ちなみにドッグさんも覚えてます。僕ホストになってから初めて女の子でやってたんですよ。そうなんですか。はい、当時キャッチっていう外に歩いてる女の子を声かけてお客さん呼ぶみたいなことしたんですよ。ああ、はいはいはい。まあ、2人でこんなフリーのお客さん入んなかったんで。なるほど、もう自分でね。そういうのずっとやったんです。1日8時間ぐらい、出勤前4時間、出勤後4時間、はい、すごいな。そこでキャッチでそのまま満喫行ってやりましたね。満喫で、はい、はい、すごっ。もう何も分からなかったんで。何も分からなかった。当時17歳ですか、多分。初体験。いいじゃないですか、僕の恋愛話は。はい、もういいじゃないですか、もう。いや、嬉しい。では聞いていきましょう。いきましょう。さあ、行くぞ。初エッチの思い出何っての聞いてるんですよ。イエーイ、初エッチ。ただの私って、手が出るとか言うじゃないですか。はいはい。小さすぎて何も。あー、そういうこと。あ、すごいです。小指サイズ、かわいい、かわいい。うん、逆にすごい、そのあるんすね。ちなみに何歳の時ですか。15です。15、早い。青春、なんか、いや、いいですか、聞いても。めちゃめちゃ青春。初がなかなか遅かったんですか。いや、いいじゃないですか。はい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 。めちゃめちゃ痛かった。はい、全部入ってます。はい、半年半年半年どういうこと。全部入れるのが痛いみたいな感じでしたよね、もう。で、ちなみにじゃあなんで二十歳までその症状を守ったんですか、ずっと。なんでかわかんないんですけど、付き合ってから1年分からないけど、はい、そういうことしたくないっていう、なんか壁があった。はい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 。いやちなみに今は分かりますか。今は1位やりまくってる。やりまくってる。初めてのエッチの思い出なんですかっていうの聞いてるんですよ。初めての彼氏のことで、彼氏が私の方って行くんですよ。わけがわからない、わけがわからない。はい、初めてですよね、それも。初めてで、すごい。当時何歳なんですか、初めて男性に抱かれたのは。高校1年生の時だ。いや、そんぐらいするね、本当に。はいはいはい。本当ありがとうございます、こんなことね、言いにくくていただき、本当にありがとうございます、本当に。はい、今日もありがとうございます。お願いします。なんでそんなニコニコしてるんですか、一体。うちで住んでた。はい。嬉しい。あ、はい。嬉しがってます。人生、初めてのエッチ、どんな思い出ですかっての聞いてもらってるんですよ、もう。はい。猫おーと同じですね。と一緒、はい。詳しく聞かせてください、もうせっかくなんで。中3で、はい、早いですね。僕はおーそこまで。その後に親にめっちゃ詰められて、親にお前どこおるん。はいはいはい。夜中まで、真っ昼まで。真っ昼か。扁桃腺でめっちゃ風邪ひけたのに、ああ隠れて朝始発で出ちゃう。初めての。すいません、こんなミキさんから聞きにくいことがありました。本当に気をつけて。初めてのエッチの思い出なんですかっての聞いて回ってるんですよ。無理やりちゃいました。無理やり。何歳の時ですか、それは。10歳。19歳。じゃあ断りきれなかったんですね、もう。渋谷行った時に、渋谷キャッチみたいな人に声かけられて、コンビニ行って、いやー、そうなんですね。いいですか、聞いても。いや、はいはい。そうなんです。疑いません。初めてを大切にされてるみたいな感じなんですね。を探してるんですね。じゃあ、ぜひ彼を覚えてください。見ました、彼今ずっといい子になる。やばっ。すまなかった、本当に。ありがとうございます。トポダニ東京の代表です。トポダニ20歳で入ったんですよ。はい、その時にすごいよく知っていた方です、マジで。はい、代表の。本当マジ、本当にあの日本一の代表と思ってますよ、マジで。はい、いや本当ですよ。いや、ダメですよ、そんな話は。苦しいだけど、5万円の話。ダメですよ、5万円の話は。5万円の話だ。人生初めてのエッチの思い出なんですかっての聞いてるんですよ。イエーイ。歌舞伎町で知らない人を。嘘でしょ。何についていったんですか。あの、遅かったんですか、そういう男性経験は。遅かった。あ、そうなんですね。卒業したい。
あ、したいからみたいな感じ。ああ、そうなんですね。ちなみに何歳の時なんですか。あ、23歳。今日はもうダメですよ、下の方と満喫に行かれたら。ははは、本当に気をつけてください。本当に気をつけてください。では待ってましょう、お気をつけて。初めてのエッチの思い出何ですかっての聞いてるんですよ。イエーイ。おお、高2でサッカー部の先輩。はい、すごい青春。はい、青春ですね。青春してる子が歌舞伎町で足が止まって、確かに服を持って、確かに。どうなったんですか一体。どうなったんですか。いいですか、初めてのエッチの思い出でもいいですか。もう相手の親が、相手の親がエッチしてる最中に向こうの親が来たんですか。気まずいですね。これからもね、もう青春ライフを楽しんでください。もう歌舞伎町はね、マジ時止めるんですよ、マジで時止まります。みんなで一生青春で街なんですよ。はい、そんな青春を楽しんでください。ありがとうございました。ありがとうございます。一応思い出何言っても聞いてるんですよ。もう中1の時に部活の中3の先輩と体育倉庫でやった、はい、やだ、もう青春。アダルトビデオですね、それは。アダルトビデオ、アダルトビデオじゃないですか。アダルトビデオなの。マジで思い出ない。思い出ないですか。じゃあ、なしでいきます。しょうがないんです。早い。ありがとうございました。早い。はい、でも忘れます。ありがとうございます。はい、イエーイ。すごい、もう演者。おー、当たる。初めてのエッチの思い出なんですかっていうの聞いてるんですよ。エッチ、スケッチ、ワンタッチ。人生初めてを下げた話なんかありますか。カバキュリキ1年。あ、1年、はいはい、1年、はい、1ヶ月後、妊娠した。それで初めてね、それ初めて妊娠みたいな感じだった。あ、そうなんですね。いや、本当にすごいです。はい、この子6人いるんかい。6人いるかい。イエイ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 。はい、終わりました。終わりました。皆さんピュアでしたね、最初は。最初はピュア。最初はピュアですね。はい。そっから皆さんもう、あれですよ、歌舞伎町来てね。バンバンですね、もう。お泊りセットを持ったり、経験人数2000人いて、まさきがお願いしたらまさき断られたり。はははは。今日もね、もう本当にインヒストにね、恵まれて楽しかったです、本当に。はい。はい、もうぜひね、もう、じゃあこんなインタビューやってほしいなら、ぜひあったらね、皆さん、じゃんじゃんコメント欄書いてください。はい。じゃあこんな感じで終わります。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございました。どうこいつさんだぞ。地球が俺のホストクラブ、ブラジルからの締めだろうと、俺は泳いで駆けつけるぜ、世界の女性たちよ、このリストバンドを身につけて。